えたスギちゃんがやってきたのは土佐の国が誇る天下の名城高知城。高知城初めての経験だ。さあこちらで待ち合わせていたのが土佐観光ガイドボランティアの安岡と申します。すいませんよろしくお願いします。今日は黒潮と龍馬と空にそびえる高野城、はいはい、この高知城を、ご案内させていただきたいと思います。早速城を案内していただくことに。高知平野のほぼ中心にある高知城、白い壁と屋根瓦の灰色が鷹の羽の色を思わせることから鷹城とも呼ばれているんです。土佐の初代藩主山内勝豊によって着工されたこの城は、本丸の建造物がそのまま残る唯一の城として知られています。さあやってきたのは天守閣の最上階。はい、これでここの高さが45メーター。本丸の高さ45メーター、今上がってきたところ。これ今45メーター地点、45メーター地点に 18.5 メーターの天守閣が。じゃあプラスしなきゃいけないですね。プラスです。じゃあ150メーターぐらいですか。スギちゃん計算がおかしいですそんなないですよね。それで呆れ返っちゃうじゃないですか。こちらがね南です。涼しい、涼しいでしょ。もうここはね涼しいでしょ。だから落書き、喫煙、飲食、昼寝を禁止と寝る人が出てきたんですね。高知の市内を見渡す絶景、吹き抜ける風も心地よくてついうとうと、なんだかわかるような気がしますね殿様気分を味わって大満足のスギちゃんでした。